のささやきの朗読やこれは俺が大学生だった頃の話だ。今から10年近く前、まだ何も知らなかった頃の話。その村の名前は出さない。出せないというより、出さない方がいいと今は思っている。それは山の奥にある小さな集落だった。地図には載っているし、人も住んでいるのに、外との関わりが妙に薄い場所だった。その村を知ったのは友人のユータがきっかけだった。ゼミ帰り、学食で飯を食っている時に、あいつが妙に嬉しそうな顔で言ったんだ。なあ、変な村見つけた。またかと思った。ユータは昔からそういう曰く付きの場所を探すのが本当に好きだった。今度はなんだよ。って聞くと、スマホの地図をこちらに向けてきた。そこには山中の道から外れた場所にある小さな村が映っていた。ここ、子供が消えるらしい。その言い方が軽すぎて、最初は作り話だと思った。ネットの怪談か何かだろうと、半分くらいは笑っていたんだ。けれどユータはそのまま続けた。昔から何人もいなくなっているらしい。神隠しとか、そういう類のやつ。で、最近も一人いなくなったんだ。その一言で空気が少しだけ変わった。最近という言葉がつくだけで話は急に現実に近づく。いつだよって聞くと、ユウトはあっさりと答えた。先月。俺が黙っていると、向かいにいたケンジが苦笑した。どうせ家出とかだろ。田舎だと騒ぎが大きくなるだけで。ケンジはそういう話を一切信じないタイプだった。だからこそ、その場の空気を軽くしてくれている存在でもあった。けれどユータは珍しく引かなかった。いや、警察も入っているらしいんだけど、見つかってないんだよね。しかも村の奴ら、あんまりこの話されたくないっぽいんだ。その言い方にほんの少しだけ引っかかるものがあった。隠しているというより、触れてほしくないという感じだった。気づけば俺も興味を持っていた。怖い話というより、人が避け続けている場所そのものに。結局、その週の土曜日に行くことになった。俺とユータ、それからケンジの3人で。今思えば、その時点でやめておけばよかったんだ。でもあの時の俺たちは、ただの好奇心で動いていた。当日の朝、レンタカーを借りて出発した。空は曇っていて、春にしては妙に重たい天気だったのを覚えている。最初は普通のドライブだった。音楽を流してコンビニに寄ってどうでもいい話をしていた。違和感が出始めたのは山道に入ってからだった。明らかに静かすぎることに気づいた。鳥の声がしない。風の音もない。窓を閉めているのに、それでも外の無音がわかるような妙な静けさだった。なんかやだな、この道。後ろの席でケンジがそう言った。普段はそんなことを言わないやつだったから少し意外だった。人の気配がしないんだよな。その一言で違和感の正体がはっきりとした。確かにそこには生活の痕跡だけが抜け落ちていた。道は整備されているのに使われている感じがしない。家があってもおかしくはないのに人がいる気配だけがない。しばらく進むと古びた案内板が見えてきた。村の名前の下に赤い塗料のようなもので文字が書き足されていた。
帰れ。たったそれだけだった。けれど、その二文字だけがやけに強く目に残った。ゆうたは、雰囲気作りだろ。と笑ったが、少しだけスピードを落とした。俺もケンジもそれ以上は何も言わなかった。その看板を過ぎたあたりから空気がガラッと変わった。同じ参道なのに、どこか境を越えたような感覚があった。重いというより濁っている。景色全体に薄い膜がかかっているような閉じた感じだった。やがて村に着いた。思っていたよりは普通の村だった。古い家が並び、煙が上がっている家もある。廃村ではない。確かに人はここで生活をしている。ただ、人の姿だけが見えなかった。車をゆっくりと走らせていると、道の脇に老人が立っていた。痩せた体で帽子もかぶらず、じっとこちらを見ている。その目が妙だった。軽快でも敵意でもない。何かを止めたいのに間に合っていないような表情だった。車を止めると老人が近づいてきた。窓を開けると湿った土の匂いが流れ込んでくる。何しに来た？低くかすれた声だった。ゆうたが軽く説明をすると、老人はしばらく黙って俺たちを見ていた。やがてぽつりと聞いてきた。子供を見なかったか？予想外の質問だった。俺たちは顔を見合わせて、見ていないと答えた。老人は小さくうなずいた。そして、独り言のようにつぶやいた。まだか。その、まだが妙に引っかかった。何がまだなのか、その時はわからなかったんだ。だけど続けて老人は言った。見かけても、絶対に声をかけるなよ。その言葉に空気が一段冷えた気がした。理由を聞こうとしたが、老人はもうこちらを見ていなかった。視線の先は、村の奥、山へと続く細い道だった。その時だった。山の方から奇妙な音が聞こえてきた。ポポ、ポポポ。乾いたような間の抜けた音。けれど耳に残る不自然なリズムだった。俺たちは同時に振り返った。木々の隙間に何かが立っているのが見えた。最初は人影に見えた。だが距離の割に高さがおかしかった。でかくないか？ケンジの声が低くなる。確かにそれは人の背丈ではなかった。細く縦に長い影。木の高さと比べても明らかに異様だった。ポポ、ポポポ。そして音が少しだけ近づいた気がした。その瞬間、老人が叫んだ。見るな。空気が弾けたように張り詰めた。目を合わせるな。呼ばれるぞ。反射的に視線をそらした。けれどその一瞬だけ見てしまった気がする。白い、異様に白い顔、長すぎる首、そしてゆっくりと開く口。笑っていた。そしてその日の夜、最初の一人がいなくなった。ポポポという音を聞いた後、俺たちはしばらく動けなかった。老人の、見るな。という声が頭の中に残っていて、誰もすぐに言葉を出せなかった。気づいた時には、音はもう止んでいた。あれが遠ざかったのか、それとも最初から存在していなかったのか、判断がつかなかった。今の、なんだよ。ケンジが小さく言った。その声には、はっきりとした怯えが混じっていた。ユウタも、もう笑っていなかった。
さっきまでの軽さは消えていて、落ち着かない様子で周囲を見ていた。一回、車戻ろう。短くそう言って足早に歩き出した。俺たちも何も言わずにそれについていった。戻る途中、いくつかの家の窓に気づいた。カーテンの隙間から誰かがこちらを見ている。目が合うとすぐに隠れる。まるで俺たちが何かを連れていないかを確かめているようだった。車に乗り込むと3人とも少しだけ安堵した。閉じた空間に入ったことで外と切り離された気がしていたからだ。帰るか？ケンジがそう言った。珍しく本気で帰りたがっている声だった。だけどユータはすぐに答えなかった。ハンドルに手を置いたまま前を見つめていた。もうちょいだけ見る。そう言ったが声に迷いがあった。引き返す理由とここに来た理由の間で揺れているのが分かった。するとその時、窓をコンコンと叩く音がした。それはさっきの老人だった。いつの間にか車のすぐ横に立っている。ユータが窓を少し開けると、老人はぐいっと顔を近づけてきた。さっきよりも明らかに表情が険しくなっているんだ。見たのか？低い声だった。ユータは一瞬だけ言葉に詰まり、それから曖昧にうなずいた。そして老人は深く息を吐いた。そしてはっきりとした口調で言った。もう帰れ。その一言にさっきまでとは違う重さがあった。忠告ではなく、手遅れになる前の最後の線引きのようだった。今なら間に合う。その言葉にケンジがすぐ反応した。ほら、帰ろうって言っただろ。と小さく言う。だがユータは逆に聞き返した。何なんですかあれ。老人は少しだけ黙った。言うべきか迷っているような間だった。やがて諦めたように口を開いた。山のもんだ。それだけだった。あまりにも曖昧で説明になっていない。昔読んだ。続いた言葉に空気が止まった。この村の人間が呼んだんだ。理由を聞こうとしたとき、老人が先に首を振った。それ以上は話す気がないという仕草だった。関わるな。そう低くはっきりと言った。見たならなおさらだ。そう言い残して老人は離れていった。呼び止めることもできず、ただその背中を見ているしかなかった。車内に重い沈黙が落ちた。なあ、帰ろう。今度は俺が言った。さすがにこれ以上踏み込むのはまずい気がした。ユータはしばらく動かなかったが、やがてエンジンをかけた。車がゆっくりと方向転換する。その時だった。バックミラーに何かが映った。村の奥、山へ続く道。その入り口にさっきの影が立っていた。さっきより近い。思わず息が止まった。視線をそらそうとするが目が離せなかった。細長い体、不自然なほど伸びた首、そしてこちらを見ている。見るな。ケンジの声ではっと我に返った。慌てて前を向く。今、いたよな。俺が震えた声で言うと、ユータは何も答えなかった。ただアクセルを強く踏み込んだ。車はそのまま村を抜け、来た道を引き返した。さっき通ったはずの道なのに、妙に長く感じた。
ようやく山を抜けて電波が戻ったあたりで三人とも大きく息を吐いた。誰も言葉にしなかったが、全員が同じことを考えていたと思う。もう大丈夫だ、と。その日はそのまま解散した。何事もなかったかのように、それぞれの家に帰った。だがその夜、ゆうたからメッセージが来た。ケンジと連絡がつかない。最初はただの行き違いだと思った。風呂に入っているとか、寝ているとか、その程度のことだと。だが次のメッセージで空気が変わった。さっきから家の外で音がする。心臓が嫌な跳ね方をした。あの音が頭の中で蘇る。ポポ、ポポポ。思わずスマホを握り直した。返信しようとした。その時、さらにメッセージが届いた。窓の外に誰かがいる。その直後だった。ポポ、ポポポ。今度は俺の部屋の外から聞こえてきた。音はゆっくりと近づいてきた。ポポ、ポポポ。その音ははっきりと俺の部屋の外から聞こえていた。距離で言えば玄関のすぐ向こう側くらいだったと思う。一瞬で体温が下がった。山で聞いた音と全く同じだったからだ。スマホを見ると、ゆうたからのメッセージは止まっていた。窓の外に誰かいる。それきり既読もつかない。ケンジとも相変わらず連絡は取れなかった。ポポ、ポポポ。音がゆっくりと動いている。玄関の前を行ったり来たりしているようだった。息を殺してじっとしていた。老人の言葉が急に頭に浮かんだ。見るな、目を合わせるな。それだけは絶対に守らなければいけない気がした。音はしばらく続いた後、不意に止んだ。静寂が戻る。だが、その止み方が嫌だった。去った感じではなくて、そこにいるまま静かになったような、そんな感覚だった。その時スマホが震えた。ゆうたからだった。今家の中にいる。心臓が強く跳ねた。指が少し震えながらすぐに返信する。見るな。絶対に見るな。俺は打ちながら自分でも同じ言葉を発していた。あれは見たら終わる類のものだと俺は直感していた。既読はすぐについた。だが返信は来ない。だけど代わりに電話がかかってきた。俺は一瞬迷ったがすぐに出た。ゆうた？声は出たが自分でも驚くほど小さかった。数秒無音が続いた。その後、かすかな呼吸音が聞こえてきた。いる。ゆうたの声だった。ひどく押し殺した小さな声。部屋の中にいる。背筋が冷たくなった。俺は何も言えず、ただ耳を澄ませていた。見てないけどわかるんだ。その言い方が妙に生々しかった。視界に入れていないのに、そこにいると理解してしまう感覚。音が近いんだ。ポポ、ポポポ。電話越しにその音が聞こえた。距離はもうほとんどゼロに近かった。ゆうたが小さく言った。これさ、なんで来てると思う？俺はその問いにすぐには答えられなかった。だが頭のどこかで嫌な仮説が浮かんでいた。あの村であの影を見てしまったこと。
そして、呼んだって言ってた。やっとそれだけを絞り出した。電話の向こうでわずかに息を飲む気配がした。誰が？村の奴らが昔。俺はそこまで言って気づいた。違う。あれは村の話ではない。それは今ここに来ている理由にならない。じゃあ、なぜ？その瞬間、ユウタが低くつぶやいた。俺たちだ。言葉が妙にスッと落ちた。見たからだ。否定できなかった。あの時確かに俺たちは見た。ほんの一瞬でもあれを認識してしまった。なあ。ユウタの声がさらに小さくなる。それが今目の前にいるんだ。呼吸が止まる。見てないけどわかるんだ。そして音が止まった。完全な無音。その静けさが逆に怖かった。これ、顔どこにあると思う？その瞬間、電話が切れた。その後何度もかけ直したが、全然繋がらなかった。メッセージも既読がつかない。その夜は一睡もできなかった。音はもう聞こえなかったが、玄関の向こうに何かがいる気配だけは消えなかった。朝になってようやく外に出た。玄関の前には何もなかった。ただ地面に奇妙な跡が残っていた。丸くて浅い跡が等間隔に並んでいる。足跡というより何かをついた跡のようだった。それが家の前で止まっていた。それ以上近づいていない。まるでそこで中に入ったみたいに。その日のうちにケンジの家に連絡した。家族からは昨日は帰っていないと言われた。ユウタの家にも行った。玄関は閉まっていたが鍵は開いていた。中は荒れていなかった。ただ誰もいなかったんだ。警察にも話はした。だが結局はただの失踪として処理された。あの村のことも山の中で見たものも信じてもらえるはずがなかった。それからしばらくして俺はあの村のことについて調べた。古い記録に一つだけ気になる記述があった。外から来た者に目をつけられたとき、村はそれを山へ返す。その方法は簡単だった。代わりを差し出すんだ。誰か一人を向こう側に渡す。そうやってずっとやり過ごしてきたんだ。だからあの老人は言ったんだ。今ならまだ間に合うと。あれは俺たちが選ばれる前だった。だけど今は違う。もう誰かがいなくなっているんだ。バランスは崩れている。そして、ポポ、ポポポ。今でも時々聞こえるんだ。夜ふとした瞬間に窓の外や廊下の奥から。距離は少しずつ近づいてきている気がする。見てはいけない。そう分かっているのに。だけど最近思うことがある。あの時俺は本当に一瞬しか見ていないのか。もしかするともうとっくに向こうも俺を見ているんじゃないか。あれはまだ昭和に入る前の話だ。今みたいに道が整っているわけでもなく、山に入るというのはそれだけで一つ境を越えるようなものだった。村から見える山でも奥に入れば別の場所になる。そんな感覚が
当たり前にあった時代だ。その当時まだ俺は若く、猟師としては見習いに毛が生えた程度だったが、その頃にはもう銃を持たされていた。一人で山に入ることは許されていなかったから、その日も村で長く猟をしている男に同行していた。その人の名前を呼ぶことはほとんどなく、皆はただ、あの人とだけ言っていた。そこで通じるくらいには山のことを知っている人だったんだ。山に入る前、その人は必ず同じことを言った。日が落ちる前には降りろ。理由は説明しなかったが、その言い方には妙な重みがあった。最初は、暗くなれば危ないという程度の意味だろうとずっと思っていた。だがその日は違った。山に入った瞬間から空気が妙に重かったんだ。湿っているわけでもないのに、肌にまとわりつくような感覚があり、音がどこか遠かった。風は吹いているはずなのに、葉の擦れる音が遅れて聞こえる。自分の足音だけがやけに浮いていた。しばらく歩いたところで鳥の声がしないことに気づいた。いつもならどこかで鳴いているはずの音が一切ない。その時、前を歩いていたその人が、静かすぎるな。と低くつぶやいた。それだけだったが、不自然な静けさがはっきりと意識に残った。やがて、ぬかるんだ場所に出た。前日の雨で土が柔らかくなっている。そこで足跡を見つけた。はっきりと残っていて、まだ新しかった。獣のものだとすぐに分かったが、見た瞬間に違和感があった。大きさの割に沈みが浅く、どう見ても軽すぎる。試しに自分の足を横に並べてみると、自分の方が深く沈んだ。ありえないとは言い切れないが、納得もできなかった。顔を上げると、その人はすでに先へ進んでいた。気づいていないはずがないのに何も言わない。俺は結局何も聞けないまま後を追った。足跡は途切れることなく続いていた。その並び方が妙に整えすぎていて、逃げているというよりも奥へ誘っているように見えた。どれくらい歩いたのかわからなくなった頃、さらに静けさが深まっていた。その中で、かすかな擦れるような音が混じり始めたんだ。最初は気のせいかとも思ったが、歩くたびにどこかで鳴る。足を止めると消え、動き出すとまた聞こえる。まるで、こちらに合わせて動いているようだった。その時、その人が手を挙げて合図を出した。視線の先に、それがいたんだ。木々の間の少し開けた場所に、影のように立っている。最初は猿かなと思ったが、すぐに違うと分かった。大きすぎる上に、肩の張り方が妙に人間に近い。立ち方もどこか不安定だった。さらに異様だったのは影だった。地面に落ちたそれは不自然に長かったんだ。尾のようにも見えるが、太さが合わない。何かを引きずっているような重さがあった。無意識に銃を構える。だけどその人は何も言わなかった。止められないまま俺は引き金を引いた。銃声が山に響く。確実に当たったという感触はあったが、同時に違和感が走った。肉に生える柔らかさではなかったんだ。何か硬いものに当たったような鈍い衝撃だった。しかもそれは倒れなかったんだ。一瞬止まっただけでゆっくりとこちらを向いた。目があったと感じたんだ。その目は獣のものではなかった。ただはっきりとこちらを見ていた。次の瞬間、それは林の奥へと消えていった。逃げたというより抜け落ちたように消えたんだ。しばらく動けなかったが、その人が無言で歩き出した。
撃った場所へと向かっている。そこには黒く重たい血が残っていた。量も少なかった。だが足跡がなかった。あれだけあったものがどこにもない。血だけが不自然に続いている。その人は、行くぞ、とだけ言った。俺はためらいながらもその後を追った。その時はまだ仕留め損ねた獲物を追っているつもりだった。だが血の跡は次第におかしな位置へ移っていった。地面だけではなく木の幹にもついている。やがてそれは上へと続いていた。見上げると暗い枝の間に消えている。俺はその時に理解した。これは普通の獲物ではない。撃ってはいけないものに手を出してしまった。そう思った瞬間だった。上から擦れるような音がした。風もないのに枝が揺れた。見えないままそこにいる。その気配だけがはっきりと残っていた。上で鳴っていた音はしばらく消えなかった。枝の上を重たい何かがゆっくりと移動しているような、そんな気配だけが続いていた。見上げても姿は見えないが、確実にそこにいるとわかる重さだった。やがて音が途切れ、揺れていた枝も静まり返った。だが、気配そのものは消えていなかった。見えない場所へ移っただけだと、そうはっきりとわかる感覚だけが残っていた。しばらく誰も動けなかったが、その人が何も言わずに歩き出した。血の跡はまだ続いている。途切れることなく奥へ伸びており、逃げた者の跡というよりも、こちらを誘うように先へ続いているように見えた。俺は無言でその後を追う。さっきまで上にいた者が今どこにいるのかわからないまま。しばらく進むと血の跡が再び地面へ戻っていた。だがその様子は明らかにおかしかった。足跡があった。だがそれは4つではなく2つだった。人間のように交互に並んでいるが形が違う。指が長く地面を引っかくように伸びていた。しかも一歩ごとの間隔が妙に広く、無理に伸ばしているような不自然さがあった。見ているだけで体の構造がおかしいとわかる足跡だった。さらにその横に細い線が続いていた。地面をずっと吸っているような、そんな跡だった。何かを引きずっている、そうとしか思えなかった。思わず足を止めると、その人も立ち止まっていた。その人はしばらく後を見てから低くつぶやいた。混ざってるな。その言葉の意味ははっきりしなかったが、一つのものではない何かが重なっている感覚だけが残った。再び歩き出すと、山の奥へ入るほど景色が歪んで見えてきた。同じような木ばかりのはずなのに、位置関係が狂っているように感じる。同じ場所を回っているような感覚が消えなかったんだ。時間の感覚もはっきりとしなくなっていった。やがて開けた場所に出る。そこに古びた小屋があった。壁は崩れかけ、屋根も傾いてはいるが、完全に朽ちてはいなかった。それはかつて人が使っていた気配が残っていた。するとその人は迷わず中へと入っていき、俺も続いた。中は暗く、埃は積もっているが荒れてはいなかった。生活の跡のようなものがわずかに残っている。ただ放置された場所のようにも見えた。奥の壁には古い紙が貼られているのが見えた。近づくと手書きの文字が並んでいた。墨がにじんで読めない部分も多かったが、いくつかの言葉だけは分かった。山のもの、混じり、打つな。そして、猿、虎、蛇。その三つを見た瞬間、
今までの違和感がつながった。木の上、地面の跡、あの影。別々に感じていたものが一つの存在としてまとまった。そしてその人が低く言った。昔からいるらしいんだ。一つじゃない。だが一つになるんだ。それだけで十分だった。それ以上聞かなくても理解してしまったんだ。それはゆっくりとした足音だった。一歩ずつ確かめるように近づいてくる。間の長い不自然な歩き方だった。それはやがて小屋の前で止まった。息を潜めると音も止まる。次の瞬間、床の下から音がした。地面をするような重たい音だった。足音は動いていないのに、それとは別に何かが張って動いている。別々に動いている。その違和感がはっきりと形になった。やがて音は小屋の周りを一周し止まった。静けさが戻る。だが気配は消えていない。すぐ外にいる。見えないだけでそこにいる。そうわかる距離だった。その時、外から声がした。低く、かすれた声だった。なんで撃った？それは、はっきりとした人の言葉だった。そして続けて声がした。見てたぞ。息を止めたまま動けなかった。その瞬間、俺は理解してしまった。あれは獣ではない。最初から獲物ではなかったんだ。声が止んだ後、小屋の外は再び静かになった。だがその静けさは何もいないからではなかった。そこにいるものが動かないだけの静けさだった。気配だけがすぐ外に張り付いている。どれくらい時間が経ったのかわからないまま息を潜め続けた。やがて足音がゆっくりと遠ざかっていった。一歩ずつ確かめるように山の奥へと戻っていく音だった。それでもすぐに動く気にはなれなかった。完全に音が消えてからその人が小さく息を吐いた。はあ、出るぞ。とだけ言って立ち上がった。外に出ると空気がわずかに軽く感じられた。だが安心できるようなものではなかった。あれがいなくなったわけではなく、ただ見えない場所に移っただけだと分かっていた。血の跡はまだ続いていた。小屋の裏手からさらに奥へと伸びている。その人は迷わず歩き出し、俺も後を追った。さっきの声が頭から離れなかった。山の奥へ入るほど現実感が薄れていく。どこにいるのか、何を追っているのか曖昧になる。やがて血の跡が何もない場所で途切れた。周囲を見ても続きはどこにもない。終わったのかと思った。その瞬間だった。背後で気配が動いた。振り返ると、そこにそれがいたんだ。最初よりもはっきりと見えた。顔は猿に近いが、その目には意志があった。人間のようにこっちを見ていたんだ。体は大きく、虎のような筋肉のつき方をしている。だが胴が異様に長い。その下に尾ではないものが伸びていた。地面に沿って重くうねっている。それは蛇のようなものが体の一部としてつながっていた。一つの生物とは思えない姿だった。それは動かず、ただこちらを見ていた。あの時と同じ目だった。撃たれたことを覚えている目だった。その人がゆっくりと銃を構える。だが引き金は引かなかった。撃てばどうなるか分かっていたのかもしれない。そしてしばらく睨み合いが続いた。やがてそれが一歩近づく。
上半身は歩き、下のそれは遅れて這う。別々のものがつながっているような動きだった。距離が縮まる中、その人が低く言った。目をそらすな。その一言で目を離せないと分かった。恐怖で動けないままそれを見続けた。やがてそれは動きをやめて、次の瞬間、ふっと消えた。そこにあったはずのものが何もなくなる。それは最初と同じ消え方だった。その直後、上で枝が大きく揺れた。何かが落ちてきた。すぐ横に叩きつけられるように。それは人だった。見覚えのある着物を着ていた。村の人間だったんだ。だが様子がおかしかった。目が合う。するとその口がゆっくりと動いた。見てるぞ。さっきと同じ声だった。次の瞬間、動かなくなった。完全にただの死体になった。だけど何が起きたのか、俺には理解できなかった。だが一つだけ分かったことがある。あれは姿を変えるんだ。そして見たものの中に混ざる。そういうものだった。その人はすぐに背を向けた。そして、戻るぞ。とだけ言った。もう追わない、関わらない、それしかなかった。山を降りる間、何度も気配を感じた。後ろ、横、そして上から。だが振り返ることはできなかった。見た瞬間、終わる気がしたからだ。ようやく村が見えたとき、息を吐いた。だが安心はできなかった。村の入り口で何人かがこちらを見ていた。その視線はどこかおかしかった。そして一人の年寄りがつぶやいた。撃ったのか？何も言えなかった。それで十分だったらしい。年寄りはゆっくりとうなずく。覚えられてしまったな。そう言った。その意味はその夜に分かった。眠っていると外から音がしたんだ。家の外、屋根の上だった。擦れるようなあの音だったんだ。ゆっくりと何かが動いている。山で聞いた音と同じだ。息を潜めていると音が止まった。その直後、すぐ上に気配を感じる。板一枚、隔てた向こうにいる。あの距離のまま、そこにいるんだ。俺はそのまま動けなかった。そして朝まで耐えた。すると音はやがて消えた。だが、それで終わりではなかった。それ以来、完全に消えたことはない。山に入っていなくても関係ないんだ。夜になるとどこかで音がする。見えない場所から近づいてくるんだ。あれはまだいる。そして覚えている。あの一発を。終わっていないのは俺の方なんだ。